やめちょっとやめよ、あれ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 、おざす、知念県人近所会社です。すいません、寝落ちしました。はい、一夜明けてしまいまして、動画更新が遅れてしまい、すいません。はい、ということで、阪神戦、はい、第2戦目神宮での、ございました。6対5で負けです。はい。噛み合わんすな。噛み合わないな。5点取れた方よ。取れた方なのにもう。やっぱ強いなもう。ちょっとね、フラストレーションたまる試合でしたね。ピーターズ、はい、先発ピーターズ、はい、2.2 回、3回投げきれませんでしたね、6失点、はい、いや1、2回はね、三者凡退でいい感じでペース、ペースをね刻ん で、で村上選手が2点ホームランを打ってくれて、援護はねきっちりしたんですけども、3回に、はい、近本選手のまずタイムにね、まあ1点はね、まあ、別にしゃあないというか、1点はね全然しゃあないなって思ってたんですけどね、まあ阪神さんの1、2番はもうめちゃくちゃいいっていうのはね分かってるんで、まあ打たれるのはね全然いいよと、でその後中野選手がフォアボールでしたっけ、だからやっぱこの1、2番がね厄介なんですよね、2人とも6球ぐらいね投げさせられて、ちょっとこう疲弊、で1、2番に粘られたことによってちょっとこうなんだろうな、集中力が切れたというか、ツーアウトまで行ってたのにもかかわらず、はい、で3番小野寺選手にね、はい、これもね9球ぐらい粘られてましたね、でも割とね早めに追い込んだんですけどね、もう変化球が抜けるんですよね、だからこれがあの1、2番で疲れさせられた、影響が出たのか、でカウントもね、フルカウントぐらいまでしましたかね、はい、で最終的には、9球目ぐらい10球目、分かんないですけども、ライトへのスリーベースということで、はい、いやーあれもねちょっとフラフラと上がったフライなんでね、一瞬打ち取ったように見えたんですけどね、もうあそこはちょっとウィークポイント、サンタナ選手はチャージまあできないし、でオスナ選手はまあ守備まあまあいいですけども、まあファーストの後方なんてねめちゃくちゃむずいですから、ほんとねもういいとこに落とされてね一挙逆転いやーもうピーターズ投手、前回の広島戦でしたっけ、もうそうでしたけどね、味方まあまあね、まあその時点ではまだそんな取れてなかったですけど、この後ね、まあ、5点は入れるんで、まあまあ援護してるにもかかわらずね、きついな、当初なんか無援護病でかわいそうとか言ってたけどね、そんなことないな、ちゃんと味方は点取ってますよっていう、でその後大山選手もね、フォアボールだったかな、出塁させてしまい、で佐藤輝明選手、はい、に、ホームラン入れられて、この回6点失うと、もったいない、まあ、阪神打線がね集中力爆発力がすごかったって言えばそれまでですけど、非常にねもったいない、ツーアウト取れてたもんね、だからもうゼロ点更新の方がいいんじゃないですか、もうピーターズ投手は、ちょっとド M 体制というか無援護病の方がいいピッチングするみたいなもう勝てるチャンスだったのにね、もったいない、はい、まあ、でもね佐藤輝明選手のもインローのストレートをまあまあ厳しいコースをね運ばれたんで、もう阪神打線も良かったし、
ピーターズ投手もちょっと集中力欠いてたかなっていうので、なんか嫌な噛み合い方しちゃいましたね。はい。でその後の投手陣はもう小刻みでしたね。はい、高梨投手がね、投げたりとか、はい、久々に見ました。はい、高梨投手。であと坂口投手が2イニング無失点とか、うん。で星、石山で清水かな最後、うん。だからもうその後投げたピッチャー陣はもうみんな無失点に抑えるっていうことで、うん。ね。もうだ。こんな時は無失点なんだよな、中継ぎな。いやいや、いいことですけど、いいことですけど、なんか噛み合わないですね。中継ぎ抑えてほしい時は抑えれないのにねっていうね。もう連敗が続いてるチームはこんなもんか。いやー、にしてもちょっと小野寺選手のね、話に戻りますけど、やっぱね、阪神が強い要因っていうのはね、まあ、去年一昨年のヤクルトの話出しますけど、やっぱね、日替わりヒーローが生まれるチームってね、強いんですよ。だから1試合目だ、一昨日ですね。はい、一昨日があれでしょ、森下選手でしょ、で昨日が小野寺選手っていう感じでね、日替わりで誰かしらがね、素晴らしい活躍するね、チーム、その連勝ねするんですよね、不思議なことに。いやー、優勝だな。もう流れは整ってますね、ほんとね。はい。っていうピッチャー陣でした。もう、ピータース。防御率ももう3点台突入したんじゃないですか。もう、唯一じゃないかな。2点台でね、先発で頑張ってたんですけど、もうちょっともう、これはもうしゃあない。もう本人の問題ですね。はい。で野手に関してですけども、野手は今日も5点取れたんで、はい、もう本当取った方だなと思います。はい、まず村上選手のねツーランホームラン、はい、もうお見事でした。はい、ここ最近やっぱねちょっと不調で、特例抹消を食らって開けてから本当不調がね続いてる感じしたんですけども、今日はまあそのツーランホームラン、完璧なライトスタンドでの一発と、あと二塁打も打って、であとフォアボール2つも選んでっていう感じで、もう本当にね、これぞ村上、という活躍をしてくれました。まあ、そこはもうちょっと一安心というか、もう唯一のポジじゃないですか。本当に。やっぱ村上がもう軸なんでね、ヤクルト打線も、村上がもう、ね、もう常に打ってくれ、まあ、常にとはちょっとね、むずいでしょうけど、まあ、ね、なるべく、打ってくれないと、今季ちょっと不調の時はね結構長いんでね、はい、で村上選手は本当良かったですね。はい、であと丸山くんがねまたタイムリー打つっていうことでね、もう本当好調ですよ。ここ何試合かもう何試合か連続ねヒット打ってるというか、もうなんか常に毎試合ヒットを重ねてる感じするので、はい、丸山くんが本当なんか掴んでますね。青木宣親2世になってくれ、頼む。はい、であとそうですね、内山くんか、はい、内山くんもタイムリー打ったということで、はい、だからもうね、山田選手がね、もう調子がちょっと、来シーズンだったら分かんないですけども、もし来シーズンもちょっと続くようなね、もう内山くんをもう思い切って3番、起用っていうのもね本当にこういいんじゃないかって思ってきちゃいましたね。まあ、打率こそね、まあ、まだまだ若いから、そこまで高くないですけど、やっぱり持ってるもの、本当にいいものがあるので内山くんは、だからそうなるとまあそうですね、キャッチャーはやっぱムーチョがいるので、一応外野起用になるのかなってね、はい、なんとなく思いましたけど、内山くんが本当ね早めにクリーンナップに食い込んでくれたら、いいですね。ちゃんとね安定したね活躍しての話ですけど、打率とか低いのに無理やりクリーンアップに入れることはしないでほしいですけど、はい、っていう感じでしたかね。はい、打線が援護しても勝てないんだったらもうどうやって勝つんでしょうね。噛み合わないんだよな、連敗するチームって噛み合わないよな。はい、ということで、今日の先発ですね。はい、吉村投手と相手が伊藤将司投手ね。はい、まあ、伊藤将司投手はね、前回やられてますね。はい、京セラでだからやった3連戦とね、本当に全く同じピッチャーが当たりますね。まあ、
いいピッチャーなんですけどね。このまままたやられるんですかね。もう不安でしかないですね。はい。で吉村投手、はい、久々ですね。うん、もう何月に抜けた吉村投手は、5月 ?6 月、うん、もうだいぶ久々ですけど、うん、ほんのね、社会人の即戦力として取ったピッチャーですから、うん、本当ね、このルーキーイヤーで速攻怪我したのはちょっと不本意でしたけど、頼むよ、もうこっからでもいいから来シーズンにつながる、うん、本当に活躍見せてください。はあ、お願いします。はい、ということで今日の動画は以上にします。よかったら高評価、コメント、チャンネル登録お願いします。お疲れ様でした。